皆様こんにちは、アンバサダー J です。スーパーファミスタ4、今回もちょっと続きやっていきたいと思うんですけども、前回ね、ちょっとあまりにも勝ちすぎるっていうことで投手戦にしたんですけども、全く意味をなさなかったんで、今回ねちょっとね、このオプションでこれですよね、さっきちょっと見せたんですけど、打撃戦にしてみたらどうかなって思ってですね、ちょっとこれで今回やってみます。これなんかデフォルトだとなんかね、これ白熱戦となってるみたいで、前回投手戦にしてたんですけども、今回またちょっと電源入れ直したらまた白熱戦に戻ってたんで、これなんか毎回やんなくちゃいけないかもしれないですね、もしかしたら調整を。とりあえずね、今回ちょっと打撃戦でどれぐらいいけるかやってみたいと思います。優先ですよね、いいんだよな、多分ヤクルトですよね、確かね。ヤクルト戦、前回そうですよね。おー、ちょっと待って、マキャラいいのか、マキャラ使ってみようか。あら、あんま良くねえな。ちょっと待って、まず落合を戻すと、あ、で元木が悪いから元木を原に変えましょうか。河合はちょっと変えづれえな、まあどっちでも岡崎も良くねえしな、まあ、とりあえずこれでやっていきましょう。あ、岡林か、神宮かな今回は。あれ、マイク入ってるの、これ大丈夫だ。ああ、切れた。さて、打撃戦というのはどんなものなのか、ちょっとね、前回投手戦にしてもこっちばっかり打っちゃってね、どうせ勝つんなら向こうにもホームランボコスか打ってもらって、それで勝つっていうのは面白いかなと思って。あ、ちょっと待って、これいきなりアウトか。お、いいとこ投げんね、本当に。しかし寒いな、ちょっと今回もね、ちょっと暖房が強めに入れてるんで、暖房の音が聞こえちゃうかもしれないですね。スッと、お、アウト、なんのそれ、アウト、うっさーなんか打撃戦にしてる割にはなんかそんなに飛ぶ感じもしないかな。ああ、いいとこ投げんね。あれ、なんか打撃戦の割にはそんなに飛ぶ感じもしねえな。じゃあこんなところで取りに行くなんてまずないんだけど。
あ、ダメか。あれやっぱ飛ばねえのかな、あれって何気に。おお、いいとこ投げんね、本当に。ああ、これいかねえだろうな。甘い、あ、甘いけど、やっぱピッチャーの魚これ。まあね、で今ちょっとシーズン1なんですけども、これシーズン2はね、多分もうちょっとあの1994年の、あー、これ入ったな、ホームランだ、でっけえな、おい。シーズン2はね、ちょっとね、あの今回巨人が強すぎたんで、あの1994年のなんかもう5位とか6位だったチーム、それをなんか使いたいと思いますね、ちょっとね。これじゃないとね、ちょっと勝ちすぎちゃうんだよこれね。よしよし、かっ飛ばせ。さあクリーンアップ、見せてもらおうか、打撃戦の性能とやらを。あれ、あんまなんか打撃戦になってんのかな、これ本当に。おお、敬遠かと思ったらいいとこ投げんね。明らかにボールが増えてきたな。あ、アウトか。あ、抜けた。ホームイン。
るじゃん。畳んじまえ。ほんと関東の言葉汚ねえな。よし、抜けたいし。やっぱ打撃戦なのかな、これ。ここに抜けたな。バッター負けやろか。うそ、フォアボールとかやめてよ。逆転だぜ。逆転してくれよ。それ一番かもしれない。よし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 、ジャンプ。そうそう、それぐらいちょっと打ってってもらわないとね。絶対打てねえよ。よし、アウトか。お、エラーした。スッと、これはいけないでしょう。ちゃったねこれ。ホームラン、まつい。ちょっと打つな、やっぱり。もう5号か。もう5号ホームランですね、まつい。もうなんか今回もやっぱり決まりのパターンかな、これ。ちょっと強すぎんな、ジャイアンツ。ダメだよ。
回ったショートが邪魔するところだったな今。あ、やべやべ、あー、まあ、ピッチャーか今飛んだ。よしよし、調子悪くなったりすんのかな、長期戦やってれば。どうなんだろうな、なんかもう負ける気がしないですもんね、なんかね、ここまでなっちゃうと。急に手も強くなったよな、開幕戦とかそんなに強くなかったよな。打撃戦だな。タイム。さあ、お、伊藤か、懐かしいな。ちょっと待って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 、中途半端だな。ちょっとでも強すぎんなマジで。ちょっと音が鳴ってますね、救急車。甘いけど、アウトか。あ、ツーアウトか。
ちゃいいよな、巨人。これじゃ打てねえよな、多分。ちょっとピッチャーも薄いますね。あっと、あれをね、取ったり取らなかったりするからちょっと分かんないですよね、向こう。あれだったら普通に取りそうな感じなんだけど。ホームランじゃないの？ちょっと待ってこれはちょっとまた一方的すぎんな。これ明らかにホームラン打っちゃったよ。もっと待って、これここまで来てゴールドかシットかなしよ、これ。明らかにホームラン打っちゃったな。これコードがつそうだな。これもいやー、コード勝ち確定かな、これ。もうちょっと、いや、8回来てコード勝ちですか。ちょっと、これも入っちゃったんだな、これ。あ、入んない。すぎるよ、ちょっとこれこんな強かったっけかな。でもな、なんかそんなになんか上手くなってる気もしねえんだけど。なんか補正かかってんのかな、これ。
うわ、ちょっと待って待って待って、あー、これダメだ。調子悪いやつ代打に出してくんだよ。もうゲームセット、うわすげえ、8回に7点とかってどんだけ打ってんだって感じだな。涙の解消、涙が出てきちゃったよ今度は涙の選手たち、あー、いわゆるですね、冴えてましたね長嶋監督。コメントは、本日の格言、いくらオーダーをいじってもダメなものはダメだ。5点オーダーいじって逆に調子悪いやつばっかりにするっていうのも手かな、なんかな。それぐらいやんねえと、なんかちょっとありえない解消しちゃってるからな。球場はベイスターズが 6-5 で勝ってますね。ドラゴンズが 3-1 で勝ってると、これだもんな。松井5-3で ホームラン2本、打点4、柴沢4-3、打点1、ハウエル5-2、本塁打1の打点3でしょ。でこれ村田も 4-2 で1ホームラン打ってるし、しかも牧原も 4-2 で1ホームランとかね、打点3だもん。これじゃこんなチーム勝てるわけないよなって感じだな、もう。いやー、ちょっとこれでも弱いチームやっても弱くなってんのかな。なんかこれプレイヤーに有利なようになんか補正かかってるような気がしてね。なんかそういうのあんのかな、うん、まあね、ちょっとあのとりあえずシーズン1としてね、あの最後で優勝のなんか多分エンディングとかあるんでしょうか。それをやってみて、で、まあ、なんか次すぐシーズン2やるかどうかわかんないですけど、まあ、シーズン2やるとしたらなんかちょっともっと弱いチームでなんか優勝権受け負いにみたいにしてね、まあ、やっていきたいと思います。まあこんなところかな今回は。それでは皆様、次回の動画でまたお会いしましょう。